はい。じゃあ今日は、今2020年度からやっているレターアートプロジェクト届くの、オンライントークで、参加作家の斉藤さんとの、斉藤遥さんとトークを進めていきたいと思います。レターアートプロジェクト届くは、今、新型コロナウイルスの感染拡大によって、なかなか直接的なコミュニケーション取れない中で、オンラインのいろいろ交流みたいなのは、いろいろ広がっていると思うんですけど、あえてオンラインツールを使わずに手紙や、ビデオレターなどを使って、コミュニケーションを図りながら、アートのプロジェクトを展開していくという、企画です。斉藤遥さんは聴覚障害を持った方々と、プロジェクトを今続けていて、今、来年度の展覧会に向けて、成果発表展に向けていろいろ準備を進めている状況です。僕は、進行というか、一応聞き手として今日、斉藤さんからいろいろお話を伺おうと思うんですけど、今回のキュレーションとディレクションで入っている小川です。よろしくお願いします。斉藤さん、よろしくお願いお願いしします。ます。よろしくお願いします。斉藤です。はい。まず、このプロジェクト自体は去年から、スタートしていて、えっと、今年、手紙のやり取りを、いろいろやっていると思うんですけど、まず斉藤さん、はじめにこのプロジェクトに、話を聞いたときの印象であったりとか、どういった、心持ちで臨んだかみたいなところから聞いていきたいんですけど。うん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 。はい。最初、このプロジェクトの話をお聞きしたのは、多分、結構もう、1年前までいかないかもしれないけど、去年の夏くらいに初め、ちょっとお話をちらっと伺って、で、最初お聞きしたときは割と、3、4ヶ月で、短めのスパンで、その、やりとり、マイノリティの方とっていうことでいいのかな。やりとりして、で、それは手紙でそれをやりとりして、そこから作品を作って、展覧会を行うっていう、タイム感でお聞きしたんですけど、お聞きしてて、で、その時は、結局今はもっと長い時間でできる形になったんですけど、で、その最初聞いたときに自分が何ができるかなってイメージしたのは、手紙でやり取りするっていうことと、その時自分がなんか寝てみる夢みたいなのになんか興味あるなっていう、寝てみる夢と絵とかの関係みたいなのがなんか、重なるなみたいなことをなんとなく自分の個人的な制作の中で興味があったのと、いろいろ考えていったときに、えっと、聴覚障害を持つ方と手紙をやり取りできないかなっていうのを最初思いました。で、うん。でも結構すごい時間が短い、やり取りする時間が短いなってその時は思って、で、そう、その興味があるって思っていた、まあ、見た夢の内容を手紙で教えてもらおうみたいな。で、そこから作品を作ろうっていうことを考えてました。あ、その時のプランをちょっと見てもらおうかな。プランっていうことメうん。モなんですけど。これはなんかその展示のイメージかな。絵と本を作ろうっていうのをイメージしてました。うん。その時はそうなんですけど。今は違うんですけど。
その時の私の何もその聴覚障害の方への、なんですかね、知識とかは特にあんまりなくっての、なんか印象の中での考えてたプランでなんですけど、その手紙とか夢とか絵とか本とかを、まあ、なんか空気の震えないところ、場所っていうふうに設定して、空気が震えないから、まあ、ある意味では音もないんじゃないかみたいな。でも夢の中で眠っているときに、私の経験では音は聞こえるけど、じゃあ、もともと、今こういう社会の中で、まあ、聴覚に障害を持っているとされている方が、夢の中でどういう夢を見るんだろうみたいなことなのかな。なんかその、同じ場所みたいなところに、同じ場所、空気の震えないところっていうふうに、その、夢の中を設定したときに、で、その夢の内容を教えてもらって、そこから絵を描いたり、いろいろ話を聞くっていうことで、もしかしたら同じ共通の認識みたいな、同じ場所みたいな瞬間みたいなのがつかめる時があるんじゃないかなっていうことを、ちょっとその時は考えてました。うん。うん。それはじゃあ、うん。一緒に今回、共同でいろいろ作り上げていくときに、こ同じような状況っていうのをまず作りたいっていうふうに思ったってことですかね。なんか同じような状況っていうのが、すごい、うん。なんとも言えない言葉っていうか、ことなんですけど、もちろうん。ん全く同じ、例えば部屋とかが用意してあって、そこで過ごすみたいなことが起きたとしても、まあ私がそういうふうに、私が感じるようには、まあ、聴覚障害を持つ方は、同じようには感じない。うん。ただ、まあ、翻ってというか、翻ってないのか。聴覚障害を持つ方と同じように、私も感じられないっていうのがうん。すごい感覚としてはあって、うん。でも下手したらそれはなんか別に聴覚障害を持ってる持ってないに関わらず、どんな人ともそうなのかなっていうのも最近すごい思ってるんですけど、うん。同じ場所って言いつつも、そういうふうに思っていて、うん。でもなんかそれが重なる瞬間っていうのはきっと、きっとあるっていうのはなんか思ってるみたいなところからやってます。うん。うん。なるほど、なるほど。それで、手紙という、手紙縛りというか、今回のプロジェクトが、うん。手紙なり、ビデオレターなりを使って直接、会わずにいろいろコミュニケーションを図っていくっていうところなんですけど、うん。その手紙を書くっていうことにあたって何かどういう感じで臨んでいこうとかはあったんですか？どういう感じで手紙を書いてみようかなとか。なんかすごい最初難しくって うん。一応じゃない。その最初6人紹介していただくってことになって、はい。なんかお会いしたことがない方たちにまずお手紙を書くっていうのがあんまりしたことがないこと、お仕事とかではある普かもし通ないですよね、そんなことね。れないが、そうなんです。なんかすごい、私は正月
こんなものを食べましたみたいなすごいくだらないこととかも書いちゃって、書いちゃったけど大丈夫かなとか思いながらうん書いたんですけど、なんかちょっと頼りない心持ちだったので、うん一応、最初にお手紙を出させてもらったのが1月で、えっと、あ、ちょうど、なんか、その時、泣くなはらちゃんっていう、テレビドラマ、すごい、多分7年以上前ぐらいのテレビドラマなんですけど、の再放送がやってて、私そのドラマがすごい好きで、もうなんか、内容としては、永瀬智也さんが主人公で、はらちゃんっていうキャラクターなんですけど、そのキャラクターを、まあ、書いているのは麻生久美子さんが演じる人が、なんか、いろんなことを投影しながらその漫画を描いてるんだけど、日々の自分の生活のなんか苛立ちとか、で、それを書いてるんだけど、なんかひょんなことから、その、はらちゃんが飛び出してきちゃってっていう、なんか、フィクションの中なんだけど、それが飛び出してきちゃった時に起こることみたいなことの描き方が、なんて言ったらいいんだろう。でもフィクションってこういう力持ってるんだよなみたいなことになんか思い及ぶっていうか、その描かれてるものとかが全然その世界に及ぼすものがないわけじゃない。何かを実際に及ぼすんだなみたいな勝手な解釈なんですけど、にすごいなんかハマって、っていうのをすごい久しぶりに見て、最高のドラマだってすごい心が盛り上がってて1月頃に。はい。で、めっちゃいいドラマだから見てほしいとか思って、めっちゃおすすめなんですけど、おすすめのドラマはありますかっていうことをちょっと他の人にも、他の人とかその6人全員に聞くのと、あと、お正月だし、その夢のこともちょっと考えてたのも引きずって、生命見ましたかみたいなことを一応、なんかくっきりとした日本として立てて、でなんか、全部同じ内容で書くのが、なんですか、途中から、なんか、仕事みたいになるのがすごい嫌だってなってきちゃって、そんな本筋の話じゃないですけど、なんか、ちょっとめんどくささみたいな、めんどくささっていうかなんか、うーん、さっき書いた内容をもう一回同じことを別の人に書くみたいなのが、なんか、嘘とは違うんだけど、なんか、失礼みたいな気持ちになってきて、で、ちょっとなんか、ドローイングとして書きました。なんか、最初の手紙は。ドローイングとして書くってどういうことですか？なんか絵に字が混ざってるみたいな感じで書いて送りました。じゃあ、こう、絵手紙みたいな感じのものを送ったってことですか？そうですね。見せよう。なんかちょっとこれこういう文字ぼや感じでかしてある送ったん。んだけど、うんうんそう。なんかこういうのなら一枚一枚っていうか同じことを書いても、違うことが起こるみたいなことを思って。でもこれは嬉しいでしょうね、送られてきたら。作品みたいですもんね。嬉しいといいなと願いながらわかりました。だってさ、全然知らない人がさ、手紙を送ってきて、やり取りしてくださいって言われて、なんか嫌だなって思うかもっていう、なんか心配もあって、嬉しいといいなと思いながら、なんかこう、ちょっと嬉しがってもらえるようなものうをっていう気持ちん。もありました。なるほど、なるほど。はい。じゃあ、それは結構そのスタンスというか、自分のその今回のプロジェクトに対してのこう望み方としては、あんまりこう
特に聴覚障害の人だからこうっていうよりか、もう少し普通のやり取りというか、普通の手紙のやり取りみたいなところから始めようかなみたいなことがあったってことですよね。あ、そうですね、そうでうん。すね。あとなんか、それこそ、そのやり取りを始める前に、去年の12月に橋本先生とトークを渋谷でさせていただいたことが、はい。こまあ、のウェブサイトにもね、その記録がうん残ってるから見れると思いますけど、はい。うん、まあ、前段階であって、で、なんかまあ、そのトークの中ででもだし、そのトーク前の、その6人を紹介していただくのも、レッスンにやっていただいたんですけど、まあ、お話を聞いたりしているにつれ、まあ、やっぱり分かってはいたけれど、私が思っていたよりも随分、その、脳の世界っていうのは広いというか、今私が持っている認識で、ここからどういう作品を作るみたいなことを、自分の今持ってる認識で決めきりたくないっていうのもうんちょっとありました。うん。うん。はい。それで、じゃあまあ、割と、もう少し個人的なこうコミュニケーションから入っていこうっていうふうに思ったってことなのかな。うん、そうですね。ちょっとうん。ニュートラルにというか、どううん。いう、どういうふうな返事が来るのかな、みたいなことをそのまま受け止めていけないかなっていう期う待を込めん。ながら。うん。うん。うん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 。なるほど、なるほど。それで、その斉藤さんが6人にそれぞれ別々のこうドローイング兼手紙みたいなものを出して、そのレスポンスというか反応みたいなのはすぐ来たんですか？うーんと、すごいすぐ来る人と、うんうん。なんか全然来ない人と うんうん。いろいろでした。うでもんうん。なんか、もう1週間後ぐらいに返事をくれた人へもいたえ。り、うんうん。多分、諦めて、うんうん。途中の手紙を送ってきた人もいたり、途中って言うと急にぶつ切りされてるみたいな。なんか終わってた。へえ。それもすごい、すごいです面ね、それは。白かった、すごい。えとか、あと、何ですかね。すごい、まあ、すごいいろいろだったな。うん。それこそ手紙を書くのは結構久しぶりっていうのは割とみんな言ってたかな。久しあぶりだっあ、たり、まあ、20年間とか生きてきて、ほとんど初めて書きますって人ああ、も。面白いですね。それはうん。じゃあきっと、その人たちの中でもなんかすごい今回特殊なこう経験になってるんでしょうね。うん。だといいんですけれそれども。はそうか、もしかしたら世代のね、メールとかが普通の時代だから、手紙なんてものを書くっていう経験がもうないのかもしれないですね。あんまりかね。なですかね。うん。斉藤さん自体は、手紙っていうのは、こう、結構親しみがあったりするんですか？手紙めちゃめちゃでもあ、最そうなんだ。近は、うん、うん。ここ2、3年はなんとなく書かなくなってた気もするけうど、でもなんん。か、すごい手紙書いてた。なんか、ああ、そうなんですね。何をそんなに伝えたいのかわかんないけど、まあ、友達とかうに。ん。じゃあ結構慣れたもんというか、なん自分のですかね、中では手わかんない。紙っていうのはそんなにこう、なんだ、難しいものでもないんですね。そうですね、難うしいものじん。ゃない。難しいものじゃないっていうか、なんかこう、喋ったりする方が難しくってそう。っていう、なんか、自分人とが話す方が大変なんだ。人と話す方が大変っていうのもなんか、
悲しいですけど、なんかやっぱ喋ってると何喋ってるのか割とわかんなくなっちゃうんですけど、私。うん。その、今はわかりながらも一応わかんない時もありながら喋ってるんですけど、なんか、そういう感じで言うと、手紙だとやっぱりなんかこう、見返せるからなのかな。なんか、とか手紙とか、単にこう文章とか日記とか書くと、すごい自分が何を考えてるのかとかが急あに分かってくるっていうあ、か、なるほど、なるほど。うん。それないと多分私何も分かんないんですよね。なんか自分が何考えてるのか。じゃあうん。結構今回のもこうそういう意味ではその一緒にこうコミュニケーションを取るってことに対してこう自分の中でこう噛み締めながらというか何をうん。この人たちに伝えて何を受け取るのかっていうのをすごいこうゆっくり自分の中で反芻するというかこう認識しながらやってるっていうイメージなのかな。うん。認識しながらやって、そうですね。認識しながらやってる。うん。そうですね。まあ、おのずとその手紙っていうことによって速度がすごいゆっくりになるのうんうで、んなんかそれによって、その、私が例えばこういうことをこう思うよみたいなこととか、こうですうんかとかいうのも送ったとして、その返うん事がなんか、全然来ないみたいな、あもうあ来ないっていう時もあるし、うんあとなんかその来て、あのことを、ああいうふうに書いて送ろうみたいなことを、今書けない状況だけど、送ろうみたいなことが、こう、普段生きてる、生活してる中っていうか、で、こう、ふと、なんか、なんですかね、手紙がポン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 ってあって、なんかこう、生きてる時間があって、それがなんかうんこう、染み込み合ってるみたいな感じえがなんとなくあります。じゃあ生きている中で、このことちょっとあの人に伝えてみようみたいなのが、うんうこう、ん。取っておくっていうか、それをちょっとこう積み重ねていくみたいなのが、その6人それぞれそういうエピソード、これ送ってみようかなみたいなことを頭の中にこう溜めてってるんですかね。うん、そうですね。う貯めてって、ん。貯めてってって言うとすごいなんか賢げなんですけど、なんか染みてるみたいな感じです。染みてるんだね。染みてて、貯うん。めてって言うとなんかちゃんとこう引き出しにこう整理されてて出せるみたいな感じですけど、もうちょっと感覚的には染みてて、書きうん。始めると出てくるみたいな。ああ、なるほど。面白いですね。で、実際にはどんな返信があったんですか？あーと、まあ、いろいろありすぎて、うん。何から話せばって感じなんですけど、うん。えっ本当に何から話そう。例えば、なんだろう、斉藤さんが2つ聞いたって言っうてたじゃないんうん。ですか。そはいれはいはい。についてみんなそれぞれ夢の話と、あと、好きなおすすめのものみたいなことをそうんれぞれがうんうん。返してきたって感じですか？あ、そうですね。なんか、夢は大体みんな忘れてました。なんか一人、えっうん。と、教えてくれた人が確かいて、うん。そうだよね。なんかその子は、なんか成人式で9年ぶりに友達と会える夢を見たけど、もう成人式が中止になっちゃって正夢にならなかったってああ、切ないこ悲しい、とです。悲しいですね。悲しい、悲しい夢を教えてくれ。コロナでね、多分中止にそうそう。なっちゃったんね。そううん。そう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 。で、ドラマとかはすごいみんないろいろ教えてくれたんです。でまあ、見てみたのが、
愛の不時着。ネットフリックスの、はい。流行ってましたよね。一時期見まに。したか？僕は見てないですけど、あれですよね。北朝鮮から韓国の方にっていうあれですよね。うんうん。もうすごい勧めてくれる人が多かったので、あ、そうなんだ。見た。みんな見てるんですね。見てる人多いみんなみたいで。っていうか、そう。ちょっとね、それは私がハマらなかったんですけど。なんかそうなんだ。ハマらなかったのは、うん。なんでだろうってすごい思ったら、でもこんなくだらない話していいんですかね。その主演の人のことが私がタイプじゃなかったからじゃないかっていう話をなんか友達にされたっていうのはまあすごいどうでもいい話なんうですけど、ん。どうでもいい話してしまった。なんか、あとは、あ、えっと、おすすめのドラマはないんだけれども、おすすめの小説がありますって言って教えてくれた子がいて、うん。それは、遠藤周作の私が捨てた女っていう小説で、はい。そう。で、それの中に出てくるというか、その本が総じて言ってることが、まあ、総じて言ってることなんて小説で言えないけど、なんか、その中のセリフみたいなものとして、一度あったことは、一度あったことは、なかったことにできない。なんだっけ、ちょっと、でも、一度人と人がうん。あったら、うーん、あ、一度関わった人と人は、それをなかったことにはできないっていうのが、まあ、そのフレーズ自体もその子が手紙に書いてくれてて、うなんか、ん。それも斉藤さんと私のなんかこの出会い自体とも重なる気もするみたいなことを言あってくれてあ、て、面白いですね。すごい面白いこと言ってくれる人なんですけど、そう。で、まあ読うんうんでみてん描いたけど描けなかった絵がちょっと描けうん。なかった絵とか絵を描い書けない。たんですね。全然見せてくださなんか、その、出てくる登場人物の、い。うん。私が捨てた女の、捨てられた女の子へえ。のことを書こうとして、うん。もうなんかうまく書けなかったんですよね。書けないよって今消した状態で置いてあります。こういうのを、その、周作をこう、なんていうんですか、進めてくれた子に、こういうのを描いてみたんだみたいな、さらにこの描いた絵の写真を送ったりとかするんですか？あ、これ送ってないか。これはなまあ、んかうん。書けなかったって気持ちの方が強く、ちょっと送ってあ、ないですね。うん。多分送ってない。でもなんか、でもじゃあ、読んでうん、みるねみたいな感じのを送るってのかな。うん、読みましたっていうのと感想あを送りました。あ、なるほど、なるほうど。うん、うん。ん。あとなんか、それと、その一度人と人が、一度関係があった人と人はそれがなかったことにならないっていう内容で、なうん。んか自分が好きな小説も進めようと思って、ああ、で保坂和志さんの残うん。響っていう小説をうん。送りつけました。これ、これが私のこれが私の思う一度あったことがなかったことにならないですよ、みたいな感じ。ああ、それは買ってあげて送ったってことですか？そうでああ、そうなんだ。あ、す。じゃあそういう感じ、じゃあその子は、じゃあそれをまた読んでるんでしょうね、おそらくね。読んでるのかなわかんない、それは。ちょっと、
なんか、暇になったら読みますねって言ってた。うん。ちょっと、ちょっと押し付けがましいかなとか思いながら。ああ、なるほうん。ど。うん。でもそういった、こ初めは6人同じ内容で手紙を送ったものが、それぞれじゃあ展開が別々で起きているってことですよね。そうですね。なんか、そうなんです。結構別々で、うんうん。なんか結構展開して、まあでも私もゆっくりだからなんですけど、結構展開してきたなっていう人もいれば、うん。展開してきたなっていうのは、もうこの人はこういうことを考えてて、とか、なんか私はこの人にこういうことを伝えようかなみたいなのが結構くっきりその人のなんか姿みたいなのは見たことないけど見えるみうん。たいな感うじがん。ある人もいれば、なんかまだちょっと、なんだろう、返事書いたっけみたいな、なんかわかんなくなっちゃう。なんか、こういうこと書いてたかみたいな見返して、あ、こういうことを言ってくれてたのかみたいな、なんかまだちょっとぼんやりしてる人もいるし、あとなんか、ぼんやりっていうかなんか、すごい、シュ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 って多分書いてあって、なんかその人は、なんかわかんない。知らないんですけど、会ったことないから。なんかその、手紙って、なんか書くのにかけた時間とかも結構見えるのがすごい面白いなって思って、なんか多分、この人はもしかしたらずっと手紙をこれからやり取りしていっても、なんかその、なんですかね、その人の残像みたいな感じの、そのシュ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 って書いたくらいのことしか、もしかしたら手紙だとつかめないかもしれないなって、なんか予感させるくらい、なんかシュえシュシュシュみたいな、なんかでも、なんかそれ、逆にそれがその人の姿としてくっきり見えてくるみたいなところもあります。うなんか、なんん。て言ったらいいんですか、その人が生きてる時間の残像みたいな、なんかそれは、感じで、それは、字が、こシュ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 ってなってるわけじゃないですね。字は普通にちゃんと文章があるけど、その文章から伝わるイメージが、なんか残像みたいな感じのイメージが残るってことなんですか？そうですね、なんか、残像って言葉だと伝わりづらいのかな。もう、その人がなんか手紙を今まで書いたことがないって言ってた人あで、あ。そうでも面でもなんか白いですね、それそう、はそ非常に。のキャラクターがキュッて見えてくるみたいなのうーが、多分なんか、ん。わかんない。橋本先生が紹介してくれたから、橋本先生、これを聞いて、あの子だなってのがなんか分かって、ふふって思ってるかもしれない。なんか、ちょっと面白いうん。感じなんです。そう。あとなんか、夜中のテンションで書きまうん。したって言って、手紙を送ってくれた人がいて、うん。それも夜中のテンションって感じの書きっぷりだったんですけど、へえ、それはどういうことですか？夜中のテンションっていうのは。すごい勢いで書いてあった。なんか、ああ、そうなんだ。ええ。うん。なんかその人へのお返事は、その後夜中に書こうかなって思って夜中に書いてるんです。やっぱ夜中に書くと、ちょっと最後変なこと書いちゃったりとかああ、そうなんだ。気になりしますね。ますね。なんか本当、だからくだらないこととかですね。なんか、うん。じゃあうん結構打ち解けてきてるんですね。それぞれやりとりしてる。どうなんでしょう。いや、どうなんでしょう。人による感じですうね。ん。
あんまり打ち解けられすぎても怖くないですか？わかんないけど、ああ、なんかちょっとそうです遠慮ね。もあって、なんとなく、うその、ん。あ、それこそさっきその手紙をそんなに書かない世代なのかなってういう小川んさんがおっしゃったんですけど、まあ多分人によると思うんですけど、うん。まあ、まあでもやっぱちょっと世代が違うんだなっていうのを始まってみてすごい実感しました。ううん。ん。そ斉れは、藤さんはあれですもんね。若い子たちと、大体何歳ぐらいの子たちでやってるんでしたっけ？ 20 代うん。前半とか半ばぐらいまでの子たちとやり取りしてる感じですかね。半ばまでいかないですね。う皆さん。ん大学生なので、今うん。のところ。もううん。でも3年生までかな。1年生から3年生なのかな、多うん。分。うん。うん。なので、まあ、20歳からうん。22、3とかですかうね。ん。22とかが、なんか、うん。ちょ、まあ、私、そんなすごい年はまだ、なんか、取ってないみたいな気持ちにっていうか、もごもご言っちゃった。このえっと、まあ、なんか自分のこと大学とそんなに変わってないと思ってたんですけど、結うん。構、今は大学生ってこういう感じなのか、みたいなのが結構新鮮でしたうね。ん。なんそれはあれですか？おすすめの、こう、なんだ、ドラマうんとか音楽とか映画とかからそのギャップを感じるのか、それとも、なんか考え方とか、その生活の、なんていうんですか、リズムとか、そういうのが全然違うってことなんですか？でも、やっぱ教えてもらったコンテうん。ンツとかですかね、うん。うん。特には。うん。まあ、あとはなんか元気さみたいなのがなんかすごいあるなっていうのをすごいあ感じー、るかな。なんとなうくですけん。ど、それはうちょっと私ん。が元気ないだけなのかもしれないけど、若い頃から。そう、それはあれなんですけど、うん。うん、と、あ、特にでも音楽がちょっと違うなって思いました。好うきな音ん。楽で、例えばって言ってあげてくれるものが、もう全然知らないっていうか、う知らなく、ん。全然知らなくはないけど、名前は知ってるけど、みたいな。まあ、そりゃそうなんですけどね。うん。そもそもちょっと僕があれ、勉強不足かもしれないんですけど、ろうの人たちが音楽を聴くって言った時に、特別な音楽があるのかとか、そうじゃなくても本当に普通に、あの、音楽の体験っていうのはどういうものなんですかね。なんかそう、なんか私もそれこそその音楽を好きってうん。いうことがおうん。手紙に書いてある、まあ、率が結構高くって、すごい仰天したんですけど、うん。まあ、自分の思い込みの中には、うん。そもそもその音楽を聴覚障害の方が楽しめうん。るっていう発うん。想が、まあ、一切なかったんですね。うん。うん。むしろちょっと、まあなんか苦手だったら遠ざかったりもするかな、みたいな。私だったらちょっとスポーツが苦手なので、なんとなくスポーツ観戦から遠ざかるみたいなうん。雰囲気で、なんとなくですよ、うん。印象としては持っていて、そしたら、うん。多分6人、確か6人中4人ぐらいは、うん。まあ、いろんな形で去年すごい音楽に救われた時間があったとか、うん。まあ、好きな音楽、斉藤さん何ですかって聞いてくれたりとうん。か、うん。えっと、音楽が好きで音楽聴いてると体が踊り出しちゃうとか、うん。趣味は音楽、なんだっけな、野球と、なんだっけ、
野球と旅行と音楽をう聞くことでん。すと書いてあったりとか、うん。音楽と思って、なんか、それってどういう聞こえ方で聞うん。こえてるの、聞いてるのか、楽しんでうん。るのかっていうのをうん。聞いていいものなのかなと思いつつもうん。聞いてみて、うん。今一人教えてくれた子がいた。うん。それはお返事がまだ来てないからかな。お返事が来て書いてなかったとかじゃなくって、教えてくれうん。た子が一人いて、うん。で、その子、結構具体的に教えてくれました。どういう聞こえ方なのかっていうのを文章で。うん。それは今僕が聞いてもいいですか？尋ねてもいいかって。どんないいんじゃない変？かな。うん。なんか書いてあったのは、まあ、音は認識できるんだけど、それぞれうん。の違いっていうのうん。はあんまりわからうん。ないタイプですっていうのを言っていて、うん。で、えっと、なので、でも音って言っても雑音みたいな感じうん。で聞こえる。うん。で、補聴器を普段は割と使ってるってうん。言ってて、でもただ高い音はちょっと苦手うん。なので、セミの音とかは聞いたことないって言っうて、ん。あとなんか私バイオリンを弾く聞くことがあるんですうん。けど、その、バイオリンとかだとちょっと聞こえないかもしれないって言ってた。うん。でも、そう、音と、まあ、だからリズムみたいな感じで聞こえるってことなのかな。うん。雷とかは聞こえないから快適で、うん。夜とかは補聴器を外すとすごい無音の世界で超快適なんですよって教えて。うえん。うん。そうそうそう。で、教えてくれた子はなんかダンスをしてて、うん。普段。で、ダンスをするときは、周りの、まあ、音が聞こえる人に、ここは今こういうドラムの音だよとかいうのを教えてもらったりしながら、動きをうん。見て、そこから動きから音楽を摂取するみたいな感じでうん。聞くっていうか、認識したりとか、でもなんかうん。歌詞を見ながら、まだあんまりイメージできてないんだけど、歌詞を見ながら、その歌詞が今、聞こえてくる音の中でどこを歌われてるのかみたいなことを当てるのがすごい楽しくてう好きみたいなん。うこととか教ん。えてくれました。結構具体的だった。うんうんうん。なるほど、なるほど。なんかそういう、あれですね。はじめ、どうやって同じところ、同じ状況を作るかっていったところから入ろうとしたけど、そういうのじゃなくって、むしろ違いを違いのままみたいなところで、その違うっていうところ、違うことでより広がっていくことみたいなことが徐々にできてきてるのかもしれないですね。そういう音楽体験一つうをとってしても、ーん。斉藤さんの音楽体験とその一緒にやってる子たちの音楽体験の違いっていうところで、なんかその違いがあるからこそ想像が膨らんでいくというか、なんうかん。一緒の状況をわざわざ作るんじゃなくて、その違いを違いのまま、共有していくみたいなところで、どんどん今回のプロジェクトのなんか方向性みたいなところとも、方向性が見えてきてるのかなって、なんとなく今のう話を聞きん。ながら思いました。うん。うん。うん。ううん。ん。なんすかあれですごく。かね、実うん。際に今後、その斉藤さんがどんな作品を作っていくかみたいなイメージはなんとなくできてきてる感じですかね。うーん。
なんかすごい具体的にはまだこういう展示にしようみたいなのは全然決まってないですね。まだそれこそやりとりが足りてない気もしてるというか、足りてないってこともないけど、今の段階で決めちゃいたくないなっていうところはあります。で、その小川さんがさっき言ってくれたその違いがどんどん出てきてみたいな話は、なんかうまくまだ言語化できてないんですけど、結構やっぱり、始まる前からもぼんやり意識しつつ、今も結構大事に思ってるっちゃ思ってることで、やっぱり私は、その聴覚障害を持つ当事者には絶対なれないですよね。で私は、何ですか、作家としてのなんかこう、当事者でしかあれないっていうか、なんだけど、でもこのなんか手紙をやり取りするっていうことによって、なんかその手紙と手紙の間にある場所とか時間とかが、うーん、まあ、違うま、違うまま、そのじ、でもそこに触れてる時間みたいなのをその時間の量みたいなのをどれだけ増やせるかみたいなの結構なんとなく思ってるんですよね。なんかそれはなんか私、ブログを読み返して、ちょっと思ったっていうか、読み返して、これこれって思ったんですけど、前回のそのトークの時に私、なんか、すごいムカついてる時で、その時なんかすごい、ちょっと、なんか、トークとは別件で、なんか、分かり合えない人とも絶対に分かり合えないんだっていう、なんかすごいショックみたいなことがあった時期で、すごい個人的なね、分かり合えない人とはもう、どうやっても、どんなに言葉を尽くしても、どんなに丁寧に説明しても分かり合えないって思ったんです。でもそれはなぜならば、その、やっぱり同じ言葉を喋っていて、同じ言葉を聞いても、うんと、やっぱりその人が生きた時間みたいなものによって、その言葉は解釈されるから、例えばなんか、超例えば、オリンピックって一言言ったときに、今こう、想起されるものが多分、今東京に住んでる人の中だけでも、なんかそれぞれ違ったりとかっていう、なんかこうまく言えてるかわかんないけど、そういう、うんと、どれだけその時間を生きたかみたいなことによって、その分かり合えなさみたいなのがあるっていうふうにすごい思っていて、でも、だけど、だけど、だからなんですけど、だから、そのことにコミットする時間みたいなことを生きる時間が、うーん、長ければってことなのかちょっとわかんないけど、でもやっぱりちょっとある程度の長さは必要だと私は物量的に、その生きる時間っていう物量っていうのが必要だと思ってるんですけど、それが増えたり、
っかけができたりとかすれば、分かり合えない人とも分かり合える可能性はあるみたいなことも、なんか希望として思っていて、で、なんか、それゆえに、それゆえに、ちょっと急に分かんなくなっちゃった。じゃああれですよね。その聴覚に障害を持った人のことは、斉藤さんはやっぱり最終的にももちろんわからない部分はあって、でもそこにたどり着く、わかるわからないっていうよりかは、そこでこう同じ時間を今回こう手紙のやり取りで過ごすことで、そのまたお互いにこう理解し合える部分っていうのがきっと生まれてきているというか、なんかその初めに思っていたその人たちのことをその人たちのやり方で分かるってことではなく、なんかこうそのやり取りの中でこそ分かる、お互いに理解し合うっていうことがなんとなく見えてきてるってことなんですかね。そうですね。なんか理解し合うっていうことが、うん。もしかしたら、うんと、これは本当に抽象的な話になっちゃうんですけど、うん。もしかしたら私とその相手ではうん。理解し合えてないかもしれないけど、そのうん。間に重なってる瞬間みたいなのが現れるかもみたいなうん。期待みたいなのがあるみたいな感じかそな。れが、それが作品としてこう最終的に形になってきたら面白いですよね。てかそれをね、狙ってるのかな、むしろ、このプロジェクトは。ってなってるのかな。そうですね。うん。うん。で、なんか手紙ってやっぱ面白いですね。うなんかん。自分が作ったもの、書いうん。たもの渡しちゃうん。うし、うん。うん。一応コピーみたいなの取ってありますけど、うん。だからなんか渡しちゃって、でも手元にだからもうそれはなくなってるんだけど、それへの返事がなんか来て、それだけなんか残ってて、うん。うん。まあ、特にその人物をまだ知らないっていうのもあるのかもしれないけど、それが分身みたいな、その人の分身みたいなのがここにあるみたいなうん。感じがなんか、うん、でもそれがなんか人の現れ方のなんか別の形、うん。うん。普段こう人とこう顔を見合わせて会うみたいなのとはちょっと違ううん。感じがなんか面白いですね、すごうく。ん。うん。それは、あれですかね。絵という媒体を使うと、その関係性をその絵っていう平面にこう定着させることができたりするんですかね。できたりするんですかね。できたりできたりしたらいいなとはうん思うんうん。ですけど、なんかできたり。挑戦というか、それへのこう、なんていうんですあ、か、ドローイングだったりとか、そういうのはちょっとし始めてるんですか？ちょっとし始めてます。うん。ちょっとし始めてるの見てもらってもいいですか？はい、もちろん見せてください。なんかこの、うん。手前にあるチェキはい。を、まあ、送ってくれた方がいて、ああ、そで、うなんですね。そう向こうからなんです。送ってくれたんですね。はい。はい。まあ、特にこのチェキがどこで撮ったとか、そういうコメントとかはなくて、まうん。あ、チェキで撮ってみたんです。いい感じでしょうって書いてあった。すごい、かわいい。かわいいですね。うかん。わいいんです。そう。で、私はこのチェキの、この、うん。ちょっと多分風が強くって、シュロうん。の木が、うん。こうヤシの木みたいなやつ、結構、すごいよく人ん家とかに生えてるんですけど、はい。なんか、まあ、そのシュロの木が揺れてる様子みたいなのを見て、うん。直近で見た、なんか、
シュロの木2つの経験が自分の中で思い出されて、うん。で、一つは、私が最近、アトリエまで歩いていくときとかによく通る、すごい気に入ってるシュロの木が2本家の前に立ってて、そのシュロの木が夜になると街灯に照らされて、家にすごい面白い影を落とすみたいなシュロの木、気に入ってるシュロの木が、よく見るシュロの木があって、っていうのと、もう一つが、藤沢の方に行った時に、その藤沢の海沿いで見たシュロの木っていうのを、3月に見たんですけど、思い出しました。で、なんか、勝手にシュロの木っていう、なんですかね、イメージの単体から思い起こされるものみたいなのが、なんか面白いなって思って、この後ろに置いてあるドローイングは、なんとなくその藤沢のシュロの木のことを思ったやつで、これが気に入ってるシュロの木のドローイングです。うん。可愛いんです、すごい。これが最近、できたって思ったです。うん。これがなんかチェキで、うん。ここにシュロの木が生えてるシュロの木があっうん。て、家の壁があって、うん。そこに影が落ちてて、で、なんか触れたのと受け取ってる手があってみたいな、なんですけど、うん。いいですそうね。そう。うん。なんか、何を思ってっていうのは、そうそう、これがタイトルになりそうって思ったメモで、うん。渡す手紙ともらう手紙の間のなんか空間みたいなのが、うん。うもう面ん。白いみたいなうん。ことを考うん。えて書いてみました。ちょっなるほど。と書いてみて、うん。またこの絵を、なんだろうな、なんかこういう構造を、なんですかね、頭の中で考えきれないので、私はなんか書いたことで、なんかこういうことがこうなっててこうなるのかみたいなのがまた考えられるなみたいな感じでちょっと進んでいけるかなみたいなふうに思ってます。うん。うん。こういう、なんかそれぞれの6人の人たちとのやりとりの中で、こなんていうんですかね。この人のこの人とのやりとりのこの部分を作品化しようみたいなのは、それぞれ6人の中で別々に、そのアイデアみたいなのは、湧き上がってきてるんですかね。それとも、全然この人とのやりとりの中ではちょっとまだ何も見えないなっていう人もいたりするというか。います。まあ、それはそうそれはでも、ですよね。それはでうん。もね、私もお返事出すの遅くなっちゃったりとかもうあったりとん。かね。うん。なんか、それぞれのその出来上がり方っていうか、その共有する時間の出来上がり方ってもちろんスピード感とかその物量とかも違うだろうし、なんうかん。無理してね、
平均化してなんか6つの作品作るとかする必要もないしね、特にね。うん、それうん。はそう思います。うん。そうでなんか、すよね。全員いい子だなっていうのはすごいわかる。なんか最初の手紙からわかった。なんか、でもあれですよね、この斉藤さんは今、その手紙のやり取りで斉藤さんの視点で作品を作ってるけど、これをさらにその一緒にやってくれてる子たちが見て、どういう、そこから何をまた感じるかとかもすごい楽しみですよね。そうですうね。ん、だから白の木の絵は描けたってうん、思ったから写真うん、を送ろうかなって、うん、うん、送るねっうん、て書いといたので送ろうん、ううって思ってん。ます。ね、それは多分その斉藤さん一人では出来上がらなかった絵だから、きうん。っとその子が自分のこの写真からこういうものが出来上がったっていうのは何かこうまた違う感覚がきっとね、あ呼び起こあ、すでしょうね、きっとね。うーん。そうか、確かにそうですね。うん、おそうか。互いに、まあ、共同作業というか、お互いのやり取りの中で、ね、お互いが知らなかったものをこう共同で作っていくっていうのはすごい面白いですよね。うん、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 うん。そうですうね。ん。で、しかもそこにね、今回、その斉藤さんが一緒にやっている聴覚に障害を持っている人だからこそ出来上がってくるそのコミュニケーションの形だったりとか、なんかうん、うん、うん。そこら辺がこう視覚化されていくっていうのはなんか非常に興味深いなと思いますけどね。うん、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 うん。うん本当にどうなるかまだわかんないですけど。そうですね。うん、でもなんかあんまあで、まりうん、決めないで、うん、うま、ん、決めなきゃいけなくなるんですけど、うん、うん、決めきらないで、なんですかね、反応してできたものみたいなものを重うん、ねていきたいなうん、っていうふうにうん、うん、思いますね。はい。うあれん。ですよね。さっきもちょっと紹介してくれたけど、その今のこのやり取り自体は、ブログで、だいたい毎月更新みたいな形で、載せてうん、るから見れますよね。そうですね。うん、ほぼほぼ毎月うん、更新かな。うん、なんか、ブログも結構、まあ、どこまでどう書こうみたいなのは結構難しいなって思いつつ、うん、うん、なんかだんだん私は、うーん、だんだんっていうか、まあ、もともとだったんですけど、日記を書いてるところから関係ありそうなところをうん、抜き取っうん、て載せてもらってる感じに割となってます。まあ、わざわざ気づいたってことをメモ的に書くときもあったかな。あったうん、気もするけど。うん、うん、うん。うん、うん。でもなんかそれあ、は、うんそれは、それこそどれだけその時間を生きるかみたいなこととか、うん、なんか手紙がこう、染みてて、うん、うん、どう反応してるかみたいなことのログとして結構重要かもなっていう予感から、そういうスタイルでいこうかなってうん。日思って記スタイルる感じみたいな。うん。ですね。そうですうん。ね。なんかもしかしたらだから、その日記自体と作品っていうのはどっかでつながってるようでつながってないようでみたいな、その違いもすごい楽しめますよね、きっとね。うん、作品だうん、け見て感じることと日記だけ見て感じることと、その両方見て感じることとっていうのがうん、うん、うん。きっと関係し合ってるというかね。そうですね。うん。日記、うん。何でも書けるからなとかもなんか思ったりします。なんか、それこそ、なん、フィクションにもできちゃうんだよなとかも、なんか魔が差すっていうか、うん。わかんないですけどね。なんか、なんて言ったらいいのかわかんないけど、完全なドキュメンタリーを行うこうん。と自体が、うん。今このやってることの、なんか到達点でもないんだよなっていううん。うん。うのも、なんん。か思ってます。なるほど、なるほど。うん。うん。はい。でもうなんか今ん。後のまた展開というかね、それぞれの、まあ、僕としてはそのシュシュシュっていうのがどういうふうに
なるのかとかもすごい気になりますけどね。週の人はでもお返事なかなかくれない。そ2回目っかそっか。送っちゃった。なんはい。かね、でも楽しみです。はい。うん。あと私、今週末ダンス見に行くんです。一人やりとりしてる子の。ああ、はい。うんうん。それはそーっと見に行くんですけど。あ、遠くからその子のダンスを見に行く。行くって言ってないんですよね、多分。あ、でもチケットは斡旋してもらったので、ああ、そうなんだ。来ることうん。は知ってると思うんですけあ、じど。ゃあ、斉藤さんがどっかで見てるってその子も感じながらダンスをするのかもしれないですね。そこからまたなんかちょっと、なんか、絵だけじゃない展開とかもあるのかなとかちょっああ、と思ったりなるほど、なるほど。します。うんううんん。はい。楽しみです。うん。そんな感じですかね。そんな感じですか？はい。今日はでもそんな感じかな。でもまた今後もこのプロジェクト自体はね、来年度まで続いていくので、ぜひ最終的には展覧会という形になるのと、あとはそのずっとこのやり取り自体ブログで斉藤さんが、まあ、フィクションが交えるのかどうかわからないですけど、ブログでもこの進行を終えるので、ぜひそれもチェックしてもらえればと思います。はい。はい。で、斉藤さん、よろしくお今日はありが願いします。とうございました。今はい。こち日らこそあ楽しかったりがとうごです。ざいました。はい。また、じゃあよろしくお願いします。はい。お願いします。じゃあ。